はい、皆さんこんばんは。本日ご紹介するのはダブルイーグルノベスキ N4 デブグルガスプローバッグになります。実銃の話を少ししますと、米軍対テロ特殊部隊のデブグルにおいて使用されている写真が公開されて話題になったノベスキーのですね、製造する AR クローンになります。もうデブグルというキーワードだけで私なんか気になってしまいますが、もともとデブグルといえばですね HK416D かなと思います。私も大好きなライフルで次世代とか、あとガスブロも数丁を持っています。その HK416D と並んで採用されているのがノベスキーの N4 で、話題になってからですねかなり気になってはいました。詳しくは後ほど言いますが、 M ロックのハンドガードとほぼ一体化されたレシーバー、あと各種刻印などですね、厳選されたパーツ類など非常に洗練されている M4 は銃自体にもかなり興味を惹かれました。ただ様々なメーカーからガスブローバッグやあとカスタマイズキットなど販売されましたが、どれも値段が高くてとても手が出ない状況でした。今回ダブルイーグルから東京マルイの M4A1MWS の Z システムに準拠した N4 ガスブローバッグが M4A1MWS と同じような価格帯で発売されて、その圧倒的なですね価格差が話題になっていました。多分 EMG によるノベスキーライセンス品をですねダブルイーグルが許諾を受けて製品化したんだと思います。ガスブロのライフル価格が昨今上昇している中、気になっていた N4 がですねかなりリーズナブルな値段で発売され、デブグル好きの私としてはですね購入を決意をしました。ただネットや実店舗に行って在庫を確認したんですが、すぐ売り切れ状態となっていて、最近再入荷され即注文しましたが、いろいろトラブルもあってようやく2025年7月に手に入れることができました。実銃の詳細情報があまりありませんが、できる限り実銃との違いも見たいと思います。またM4 との違いやですね、私なりに感じた点などもお伝えできればと思います。はい、まず手にした印象ですけれども、非常に軽く感じました。重量は約 2.6kg です。M ロックなど各種軽量化が図られており、この点は HK416D との違いがあります。剛性はしっかりしていますね。ハンドガードとレシーバーの一体感というのも強く感じます。M4 とは違う、独特なレシーバー形状も印象的だと思いました。あとダストカバー内部のですね300ブラックアウト弾のですね刻印、こちらが N4 のですね特徴だと思います。非常にこちらはいいですよね。FDE の色合いもいい感じだと思います。この色やはり特殊部隊仕様って感じがしますね。なんといってもですね至る所にノベスキーのですね刻印やロゴマーク、こちらが入っているのが特徴的だと思います。それでは各部見ていきたいと思います。カスタマイズとしてですねデッドエアタイプの 5KU サンドマン S サイレンサーを装着しています。フラッシュハイダーはサイレンサーに付属する KMO タイプのフラッシュハイダーになります。こちらはスチール製になります。標準のフラッシュハイダーもデッドエアタイプのですねフラッシュハイダーが装着されています。こちらもですね、スチール製になります。アウターバレルはですね 10.5 インチになります。こちらシルバー色なのがいい感じですね。こちらはアルミ製ですかね。あとアウターバレルの上部、ここにですね300ブラックアウトの刻印があります。あとちょっと見えづらいですけども、一応ガスチューブとかですね、あとここにガスブロックも再現されています。ハンドガードはですね NSR9 インチの M ロックハンドガードになります。こちら非常に細くてハンドリングはしやすいと思います。あとこちらはアルミの CNC 削り出しのようです。軽量化と拡張性両方とも向上させていますね。あとハンドガードにもですねノベスキーの刻印があります。実銃だとこの下部のところにもですね刻印があるようですね。フロントサイトと
リアサイトはクリスタイプのフリップアップサイトが付属しています。こちらは樹脂製になります。ハンドガード上部にはですね NGAL タイプのですねダミーデバイスを私は装着しています。ハンドガード左にですねインフォースタイプの WML ウェポンライトのこれレプリカですけど、そちらを装着しています。あとハンドガード下部に M ロック用のですねハンドストップキット、こちらを私は装着しています。アッパーロアレシーバーとも金属製になります。左側の刻印はこの通りでノベスキーの刻印がいろいろなところにありますね。アッパーレシーバーとですねハンドガードの境目は、ほとんどなく一体感があります。テイクダウンピンとこちらピボットピンですね、こちらにもですねノベスキーのロゴが入っています。アッパーレシーバー上部にもですね20mm のレールがあります。後端にですねこちらにですねノビスキーのロゴが入っています。上部のレールにはスカラワークスのリープマウントのレプリカを乗っけていて、その上にですねエボリューションギア製のマイクロ T2 ドットサイト、こちらを載せています。セレクターは黒色で左側のみになります。こちらは、スチール製になります。ボルトリリースボタンも左側になります。こちらも黒色でスチール製になります。トリガーもこちらスチール製になります。VFC とかと比べるとカチンっていう切れ味はちょっと少ないかもしれません。トリガーガードはですねマグプルの ME タイプだと思うんですけれども、残念ながらですねここにマグプルのロゴはないですね。こちらエンドプレートは実中は QD スイベルになりますが、これ QD スイベルなんですかね。あとこちらノベスキーのマークもないです。ストックはマグプルの SL 系タイプのストックだと思います。実物とはですねこのスリングスイベルの形状など、若干違いがありますね。私もですねデブグル隊員が使用しているタクティカルラバーバンド、こちらを、装着したいと思っています。マガジンキャッチボタンは右側のみになります。こちらも、スチール製になります。ボルトフォワードアシストノブもこちら黒色ですね。あとこちらにもノベスキーのロゴが入っています。こちらも一応稼働はします。ダストカバーには300ブラックアウトの刻印があります。こちらかっこいいですよね。マガジンですが購入した時の画面ではストナグタイプのマガジンが映っていたんですが、実際入ってたのはこちらのですね P マグタイプのマガジンが私は標準装備されていました。これはもしかしたら個体差かもしれません。ただこちらのマガジンですね、こちら 5.56×45 という刻印が入っています。こちらのマガジンの相談数は35発になります。東京マルイの M4A1MWS 準拠になっています。なので東京マルイの普通のですねこちらマガジン、こちらも使用可能です。ただせっかくですね300ブラックアウトダウン使用なので、別にですねこちらランサー正式ライセンスの L5AWM300 ブラックアウトダウンポリマーマガジンを購入しました。総弾数こちら30発になります。こちらにはですね300ブラックアウトの刻印が入っています。ただこの中のこの弾薬のですね印刷はちょっとですね緩い感じもします。それでは通常分解したいと思います。マガジンは抜いておきます。通常の M4 と同じようにですねこちらのテイクダウンピンを抜くとですねこの通りアッパートロアに分解できます。こちらがチャージングハンドル
こちらはボルトになります。こちらチャージングハンドリングですね。ノベスキーの刻印とですね、あとロゴ、こちらしっかり入ってますね。あと左右のアンビタイプになっています。こちらもかっこいいですね。こちらボルトになりますが、はい、ボルトにもですね、ノベスキーのマーキングが入っています。こちらは亜鉛合金だと思います。あと丸いのボルトと同じで、このボルトストックがかかるところにですね、こちら削れ防止のスチールパーツが組み込まれています。機関部はですね、丸いの M4MWS 準拠仕様ですね。こちらハンマーローラーとボルトキャッチ、こちらスチール製ですね。あとこれ、あとフルオートとセミオート仕様ですかね。こちらも両方スチール製ですね。確か丸いのこの部分はスチール製じゃなかったんじゃないかなと思います。全体の感想になりますけれども、なんといってもですね、やっぱりデブグルが使用していたモデルというだけでかっこよく覚えてしまいます。そしてこの見た目に結構圧倒されますね。刻印や形状、あとですね、色合い含め、非常にかっこよいの一言です。あと非常に軽量ですね。サブレス製やドットサイト等を載せてもですね、非常に軽く感じます。やはりデブグルが採用するだけあって操作性は良くて軽量化も相まって取り回しも非常に良いと思います。M4 と違うアッパーロアレシーバーの形状や、あとシルバーのアウターバレルのですね、この N4 ならではのですね魅力も感じられます。特筆すべきはですね、やはりハンドガードですかね。細身で非常に保持しやすいと思いました。リコイルはこのマガジンによってかなり違います。純正マガジンはですね、かなり冷えに弱くて、またリコイルもちょっと物足りないかなっていう感じがしました。かといってですね、これ温めすぎると今度球団不良を起こしてちょっとまともに打てなくなります。ランサーのですねマガジンは温めても問題なく実射可能です。リコイルも結構強く感じられました。やっぱり一番安定してリコイルが強いのは東京マルイのマガジンだと思いました。銃全体がですね軽量なので、その分リコイルは強く感じられる部分もあるかと思います。命中精度もですね当たり前かもしれませんが、近距離では思ったところに当たります。マイナス点は標準マガジンが冷えに弱くて、リコイルに安定性がないというところですかね。丸いの純正マガジンや別で購入したランサーのブラックアウトダウンのマガジンの方がこちらが安定しています。ただ純正マガジンの打ち味は非常に不安定なんですが、これ温めなくてもですね初速は70から80前半ぐらい出ていました。多分私の答えはこのピストンバルブがですね銃口側に広くセッティングされてるんじゃないかなと思います。なので東京マルイやランサーの場合はですね、これ非常に初速は高めになります。個体差もあるかと思いますが、これマガジンが高温になった場合を考えてですね、ちょっと私はピストンバルブの位置を調整して減速調整しました。調整した結果マガジン相当温めても純正マガジンでは 80m 前半、東京マルイやランサーのマガジンでは90m 前半になりました。あとこれは個体差だと思いますけれども、箱出しでは弾ポロ連発だったので適正ホップ調整が必須だと思います。ミリタリー志向やあとデブグルに興味のお持ちの方にはこのノベスキーの N4 は非常に興味がある一丁だと思います。私もその一人ですが、値段もかなり値上がりした丸いの M4MWS より、今では安い値段で手に入るこの丸い準拠の N4 はですね非常に貴重だと思います。刻印類も全て入ってるわけではないんですが、これかなり頑張って入れてくれていると思います。パーツについてもですね、マグプル大賞のパーツをですね刻印入り製品など、置き換えることによってかなり充実度や満足度も上がるんじゃないかなと思います。純正マガジンは若干実写性能に不安定なところありますけれども、やはり東京マルイ準拠のマガジン機構の信頼性や安定性、あと実写性能がですねこちら非常に魅力的だと思いますね。
私もこちら入手するのに非常に苦労しましたので、もし気になる方は早めの決断をされた方が良いのかなというふうに思います。はい、それではこの後実写シーンもお送りしますので、よろしければそちらもご覧ください。最後までご視聴ありがとうございました。またお会いする日まで。さようなら。